雨の話をしたら、みんなやってるからもうやりませんって言われたわけよ。で、あなたの仕事なんですかって言ったら、サラリーマン。サラリーマン一番多いからね。サラリーマン一番多いから、すごいおかしかったんだけど、みんなが、雨みんながやってるから、興味ないですって言って、あなたはサラリーマン。サラリーマンがいっぱい多いから、一番多い。で、俺はそのサラリーマン、5年だけやってたんだけど、あまりサラリーマン向いてなくて、なんで向いてなかったかって言ったら、自分より仕事ができない人に命令されるの嫌じゃない？嫌だよ。で、下に部下、新しい人が来てて、その人が仕事を失敗したら怒られるよね。どっちも嫌だよね。行きたくない時に会社に行かなきゃダメじゃん。で、今日平日なのにみんな仕事してる？心配だけど、仕事を したくないのにしなきゃダメ。ラーメンのすごい好きなところは、好きな時に好きな人と好きなだけやれるっていうのがやっぱりすごくてね。まあ、30年やってる。で、今年のね、10月になったら31年。1987年に登録したのね。だから、1987年生まれの人いる？近い人いる？何年？あ、6年だから、1歳の時に。1歳から雨やね。ああ、一緒。だから1歳の時から雨もやってる。長いよね。ずっと長いから。で、たまにその雨のことを知ってますっていう人がいるよね。友達とか家族とかにいるよね。だけど、俺の方が詳しいと分かる。31年やってるから、詳しいよね。だから、もし、雨知ってます、はい、知ってますって言われたら、教えてくださいって言うの、いつも。教えてくださいって言うけど、教えてくれないのね。なんでかって言ったら、知らないから。から知ってるふりをするよね。例えば、その、旅行とかで、みんな、フランス知ってる？フランス知ってるね。フランス行ったことある？そういうことだ。雨知ってる？知ってる。やったことある？やったことない。雨知ってる？知ってる。達成したことある？達成したことない。雨知ってる？知ってる。招待旅行行ったことある？行ったことない。すごいよね。やっぱ面白いことがあって、知ったかぶりって日本語で言うんだけど、知ったかぶり、知ってるふりする。はいはい、知ってる知ってる知ってる。知らないよね。あー、はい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 みたいなね。子育て大変だよねって。子供いますか？いません。気持ちわからないよね。だから、俺がもしね、女の人で生理痛大変ですよねって、わかるわかる、わかんないよね。わかんない。そういうことがあるから、今日はその雨のことを、まあ、しゃべるんだけども、あんまりルールとか説明はあんまり詳しく今日はしゃべらない。なんでだったら、頭悪そうな人が多いから。頭悪い人の説明してもわかんないから、今日は頭悪い人でもわかる話をするから、安心して。頭悪い人いるね。頭悪い人でもわかる説明するから。頭いい人は、その頭悪い説明を聞いたらよくわかるからね。どっちも大丈夫っていうことで。で、いろいろね、楽しいことがあって、その旅行とかね、そういうのもあるんだけど、やっぱりそのさっきの実験した稽古は今 GP かな。GP で。で、京子は今月で DD なんでね。で、後からその DD とか SP とかわかんない人がいるけど、とりあえず一つの区切りで、その DD っていうのだったら、普通のメンバー登録、ほとんどの人がしてると思うんだけど、その人はディストリビューターっていう。難しいね。最初の頃わかんないのは、デストリビューター、ビターみたいな。わかんない。ディストリビューターっていう感じなんだけども、ダイレクトディストリビューターって DD なのね。直接会社から連絡が来たり、会社からね、プレゼントとか来るんだよね。みんなの会社何してるかわかんないけど、会社からクリスマスプレゼント来る？来ない。来ないか。雨来るんだよ。クリスマスプレゼントとか。毎年毎年いろんなの来たり、あとは DD になると、どこだっけ？千葉だね、今ね。シェラトンホテルかな。シェラトンホテルに2泊3日でタダで。電車代出してくれたり、ホテル代とか食事代とかも全部タダとか。すごくいい会社だね。だから一つの DD はおめでとう。